こんにちは、山本道場の山本誠二です。さて今日は、ゴルフスイングの中で、飛距離云々精度云々を求める中で、最も私が重要と考えるインパクト、ね、これをちょっと伝えてみたいと思います。じゃあまずですね、こういう、これはそのためにあるわけではないんですけれども、このトレーニングボールですかね、それをまずウェッジで打ってみます。バカーンと振り抜く、これ2キロあります、2キロありますけども、一番いいインパクトというのは、インパクトのやり方というのはこうですね、いきます。これが正しいインパクトの伝え方、表現です。私はボールを捉えて打つということをエネルギーの受け渡しと思っているので、実際にゴルフボールだとボールの方が軽いので、バチッとこういって、自分の込めたエネルギーともらうエネルギーだと、ね、こっちの勢いが強いのでクラブが動いてしまいますけど、そうじゃない場合、自分のエネルギーをインパクトで受け渡した瞬間にそこで止まると思っています。いきます。こういう感じ、まあ、こういう形、こういうフィーリングになった時、ものすごいインパクトはことだ、ここだとね、感じることができます、ね、クラブが止まってボールだけいく。じゃあ、ここで山本道場の、インパクトお化けの一選手にちょっとやってみてもらいたいと思います。はい、じゃあもう打つだけです。まず打ってみてください。はい、バチッと打ててくるとこうなってくるんです。はい、じゃあいいですか、ちょっと見ててください。確かにインパクトを強くするという今まで練習をあなたやってきましたけども、インパクトはここだって理解するためには、ちょっとこれを見よう見まねで真似してみてください。ほら、来たね。これなかなか難しいんですよ。終わりエネルギーの受け渡し、エネルギーをバチッと受け渡したら終わり。めっちゃ力強いけど、ここがインパクトだっていうのが体で分かってない。振ってもうて、実際に動いてる、あの姑息なようにこう行って、でもこれ飛んでったらいいってわけじゃないかな。こうやってバチンと飛んでいってプッて戻してる。それバチンと終わってみ、そのタイミングを見つけてみ。まだ押してるな、バチンって止まってる。それやったら押してもうてる。変わってる？え？変わってる？変わってる。ちゃんといろいろ変えてんねんけど、ちゃんと変わってない。ああ。この辺見てて、この辺見てて。じゃあね。
インパクトがまだ分かってない、ここだっていうのがもうどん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 まだ滑ってるから、ヘッドが前出てる、音出ないように出ないように、ドンピシャ出てる、インパクトが分かってそこでバチンと終わるのとバチンと打ってからあれなんだ。あの滑りが、この滑りがなくなったらすごいぞ。怖いよ、ここで受けてて。まだこっち滑ってる。ここで、ここでほんまにここで当たってほんまにクラブが止まってこれだけ動かない。うん、ストップだ、バックスイングして、そうで、これがそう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 、これほんでここでこう、こう体幹がこういく、体幹がこういくのとクラブがバチッてこう、ここでパチッてここで終わらなかった。ここから全部打とう思った。こっち滑って持てる。あかん、破壊力はあるけど終わってない。まあ、めっちゃ難しいですけど、終わるのは何だか、ここがインパクトですって感覚が分かってることがすごい有利。当たった瞬間ちょっとでもグッと押してしまうとよくない。まあ、例えばこれだったら、これだったら意味がない。重たいものただ、重たいものただ運んでるだけになる。ほんなら地面反力がグッときて、ここでドーンとこうなる。ここが分かってるから、ここがぶれない方が一番いい。でもこれできたらボールをもうほんまにバチッと潰すためだけにいくから、これがまだ振ってるということ、これがまだ振ってるということ。 OK、 これが変わってきたらすごくいいと思います。じゃあこのボールになった時に同じようにインパクトが分かってるとすごくあのボールヒットしやすい。振っていくんじゃなくて思いっきりここでぶったたけばいい。まあ、体回らないからものすごい楽だし、ずれてたらこれを合わせる練習だけしといたら。あ、やってます。皆さんもぜひやってみてください。